麹をつけた大根の浅漬け、べったら漬けを扱う屋台が並ぶ日本橋恵比寿港べったら市が中央区の宝田恵比寿神社周辺で行われました。毎年19日20日の2日間開かれるべったら市、今年は開催日が土日にあたることもあり、雨にもかかわらず20日にはべったら漬けを求める大勢の人が訪れました。べったら市は一年の無事を感謝し、商売繁盛などを願う恵比寿講に合わせて行うもの。日本橋恵比寿講は江戸時代、旧大伝馬町界隈で名主などを務めた馬込氏が徳川家康から恵比寿像を拝領したことに由来すると言われ、およそ400年にわたり秋の風物詩として親しまれています。江戸時代から続いている市の祭りなんで、まあ、絶やさないためにずっと、まあ、この場所で、宝田神社を守っています。これからもね、皆さんに、この祭りに来ていただいて喜んでもらえるような祭りにしたいと思います。訪れた人は、私は1年ぶりぐらい、2年ぶりぐらいです、はい、雨でちょっと残念なんですけど、ちょっとこう賑わってる感じは、お祭りの感じはいいですよね。親とかに送るので3、4人前ぐらい買ってます。ここじゃないと皮付きとかが売ってないので、皮付きのべったらを買うにはやっぱここがいい。でこちらが一番美味しいべったら市保存会によると、このべったら市には2日間で例年10万人が訪れるということです。